成果はあったんだろうな。その相手とは。入れ。あ、どうも。しかまる、手まりさん。ほら、誰だと思う？なんかバカさ加減が抜けたっつうか、なんつうか変わったか、おい。ん？じゃあ俺の相手はしかまるってわけか？あっちだ。あ、でかくなったな、ナルト。カカシ先生。先生ってば、全然変わってねえってばよ。カカシ先生にプレゼントがあるんだってばよ。なに？アホが、あの面白さがガキに分かってたまるかっての。お楽しみはその辺で終わりだ、カカシ。いやぁ、サクラと会うのも久しぶりだね。俺が相手するのはお前ら二人だ。処遇ね。サクラ、お前とて無駄に私の元で過ごしたわけでもあるまい。少し休憩をやる。本を読む気だな。あの顔は間違いなくそうね。で、そちらはデートですかい？そんなんじゃねえよ。砂の使者さんを案内するよう言われてるだけだ。中忍試験か、懐かしいな。俺らと同期で中忍になってないのお前だけだぜ。ああ、それから一級上のネジはもう上忍だ。ガーラ、風影になったのか。すげえ、まあ、俺も負けてらんねってばよ。絶対ほかげになってやる。見てろよガーラ。どうだ、面白いだろうの。わしの最高傑作だからの。約束通り、ナルトはお前に預けるからの。奴らの動きが活発になってきた。ダーマン、カカシ先生ってば、いつまで待たせる気だよ。いやー、悪い悪い。なんか懐かしいってばよ、ここ。ああ、そういや、ここはお前たちの最初の演習場所だったっけな。スリーマンセルか。よう、うっすらとんかし。ま、どれだけ成長したのか見てやる。ルールは初めてお前たちと会った時と同じ。俺を殺すつもりで来ないと取れないからな。期限は明日の日の出までだ。俺も少し本気を出さないといけない雰囲気だしな。行くぜ。変化。ぜ。おまけに。へへ。影分身の使い方、タイミング上手くなっちゃって。まだスタートは行ってないだろう。よーい、スタート。あ、やられたってばよ。もうナルトのドジ。さあどうする、さくら。どこでもないなら下。どうだいね、あの切れ具合とあの怪力。さくらちゃんの前でバカするの、もうやめよう。殺される。こりゃ五代目以上の黒市になるかもね。いるいる、あの頃とは大違いだな。おっ、二人とも教えてやる。忍び戦術の心得その一、体術。当たらなければどうということはない。これってば、ケシマユの体術奥義。昔は楽だったのにな。長いこと離れていたというのに、さくらとのコンビネーションも悪くない。新刊の続きが。さてどうするか。確かにこっちの方から聞こえたんだ、鈴の音。サスケ、オロチマのところが逃げてきたんだ。カイ、
ナルト、そこの木の後ろにカカシ先生。螺旋丸。カカシ先生、ゲーなさすぎ。ナルト、ダメ。いただき。おっ、んなもん引っかかるわけねえってばよ。な、そこか。こいつは。忍び戦術の心得、その3、忍術。カカシ先生は、うわ、水遁、水流弾の術。長期戦になりそうだの。分かっていたけど、シャリンガンってとんでもない代物ね。とりあえずあの両手をどうにかしないと、鈴どころじゃないわね。あった、弱点。え、ここまでシャリンガンを使わされるとはね。でもまあ、日の出までは持つか。けど気になるな。本当にカカシ先生の弱点が分かったの？それってばね。うん、なるほど。まさかそんな弱点があるなんて。しかし奴らの成長が嬉しすぎて、ついはしゃぎすぎたな。そうね、行きましょう。来たな。今よ、ナルト。行くぞ、カカシ先生。イチャイチャタクティクスの最後のオチは。うわ、危ない。やられたぜ。Ha ha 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 ha